レイナ。どうしたんやカノン。最近機会があって盾を使って訓練をしてたんだけどさ。その時にふと疑問に思ったことがあったのよ。ほう、聞かせてみ。大昔の剣とか弓で戦ってた時代では、敵の攻撃を防ぐために盾を持ってたり、現代でも特殊部隊とか警察は普通に盾を持ってるじゃん。そうやな。でも現代の戦争で、軍隊の兵士が盾を持ってる姿って見たことないんだけど、これってどうしてなのかなって。なかなか面白い疑問やな。じゃあ今回は、なぜ現代の戦争では盾が使われないのかってことについて解説していくで。今回もよろしくね。早速解説に入っていこうと思うんやけど、まずカノンが最初に話してた、剣とか弓で戦ってた時代の盾についてサクッと話していこうか。盾を知るには原点を知っておくべきだよね。とは言っても、盾が使われ始めた原点まで戻ったら、青銅器時代にまで遡ることになってまうから。今回はみんながどこかで一回は見たことあるであろう、この盾を例に挙げてサクッと話すけど、これは古代ローマ時代に、ローマ軍が使っとった盾と、テスプードっていう陣形やな。この陣形って名前あったんだ。というか、かなり守りが硬そうだね。ああ、実際この盾の陣形は、騎兵からの攻撃とか、弓の攻撃に対して抜群の防御力を発揮しとったからな。もちろん、こういう盾は軽量で体全体を保護できとったから、単一の運用でも、当時の兵士の生存率は格段に上がっとったんや。確かに盾で生存率が上がるってのはなんとなく想像がついてたし。現代の警察とかでもたびたび盾は見るよね。でも、だからこそ戦場で兵士が盾を持たない理由がわからないんだよね。まあ、もったいぶってもしゃあないから話していこか。で、早速結論から言うてまうけど、警察とか特殊部隊が持ってる盾じゃ、銃弾なんか防げやんってのが一番大きいな。え？そうなの？厳密に言うたら、遠距離から撃たれた散弾とか、ハンドガンとかの弾やったら、数発程度なら防げんことはないんやけど、現代の歩兵の士兵装は、ハンドガンでもショットガンでもなく、どこの軍隊もアサルトライフルを主に使う。で、アサルトライフルの銃弾初速ってのは、ハンドガンと比較して3倍ほど速い。それに加えて、アサルトライフルの弾丸は、飛距離とか貫通力を高めるために先端が鋭利な弾丸が使われてるから、最低でも3倍程度の貫通力があると見積もってもおかしくはない。そんな弾丸が、警察が使うような盾に当たろうもんなら、一瞬で蜂の巣にされてまうってことや。でもさ、あくまで強度の問題だよね。今だったら軽量で強度の高い素材なんていくらでもあるじゃない。それを使って盾を作ったら、戦場で盾としての役割を十分発揮できるんじゃない？おもろい指摘やな。ただ、それは現実的じゃないんや。え？どうして？これを考える上で参考にできるんが、アメリカの国立司法省研究所が装備調達のために作った、ボディーアーマーの防弾性能を測る NIJ 規格ってのがあるんやけど、これを参考にアサルトライフルの弾丸を防げる規格を調べたら、NIJ タイプ3っていう防弾規格が必要になる。NIJ タイプ3ってのは、7.62mm 弾を防げる規格やから、想像しやすいようにライフルで言うたら AK47 とかがこれに当たるな。ボディーアーマーの規格としてあるってことは、別に盾として作ることはできるんじゃないの？ああ、確かに製造するだけなら問題はないんやけど、使われてる素材と重量が問題になってくる。仮にこの規格で体をそれなりに覆えるサイズの盾を作ろうと思ったら、高硬度スチールかセラミックを使う必要がある。まず、高硬度スチールに関しては、比較的安価に製造ができるんやけど、15キロ程度の盾になってまうし、定期的に防腐処理をし穴すぐに錆びてもて、強度の維持が難しくなってまうんや。セラミックはどうなの？セラミックに関しては錆びたりする心配はないんやけど、現代の最新戦車の複合装甲にも使われてる素材やから、かなり高価になってまうし、重量も高硬度スチールと比較して軽いとはいえ、最低でも10キロ以上にはなってまう。でも10キロくらいならいけそうじゃない？かなりスパルタなこと言うな。10キロって言うたら軽自動車のドアくらいの重さやで。いや、そう言われてみたら重いかも。それに盾を持つってことは、片手が塞がってまうってことにもつながる。そうなったら片手でアサルトライフル持つんかって言うたら現実的じゃないし、両手で15から20キロの盾と銃を持って、作戦行動なんかどんな縛りプレイやって話や。いくら何十キロの荷物だとかを運んでる兵士でも、手でそんなに重いものを持つってのもあんまり現実的じゃないね。そういうことやな。せやけどまあ、カノンの戦場で盾を持つって考えは別に変ってわけじゃないんやで。というと、これはちょっと歴史の豆知識的な話になってまうんやけど、そもそも飛び道具として弓矢を使ってた時代から、貫通力の高い火縄銃ってものが最初期の銃として登場した時期には、戦場ではこれに対抗するためにそれまでの木製の盾じゃなくて、移動式の盾が日本で実際に作られとったってのが事実としてあるんや。何それちょっと気になる。それは竹束っていう、その名の通り竹を紐で結んで束にしたやつをそのまま使うってものやったんやけど、これは実際に盾として竹束を前に出して、車輪をつけて移動させて敵の城に攻め入るってものがあったんや。こういう感じのものだったら、現代でも使えそうじゃない？
それこそ頑丈な盾と車輪をつけて前進すればそれなりに使えそうだけど。あれ、私結構兵器開発のセンスあるかも。カノン、それを話してて何か気づかないか？へ？高い防御力と車輪がついたものといえば？あ、ちょっと待って、装甲車とか戦車があるじゃん。めちゃくちゃ恥ずかしいんだけど。まあ意外と今ある兵器ってのは実は昔にもともとあって、それが現代の技術と掛け合わさることで、より実用的なものになってるってのは割とある話やからな。言われてみればそういうものの方が多いのかもね。まあ、少し話が脱線したから戻すけど、歴史から見ても、結局歩兵が盾を運用する以上、どういう形であれ手が塞がってまう問題があるから。現代においては、盾じゃなくて両手が塞がらん防弾ベストが使われてるってことなんやな。防弾ベストだったら手が塞がらないし、アサルトライフルもちゃんと持てるもんね。でもちょっとこの写真を見て疑問に思ったんだけどさ、防弾ベストってベストっていうだけあって、胴体部しか保護してないよね。普通に考えて、戦場で腕とか足って銃を持ったり走ったりするために重要な部分なのに、どうして腕とか足を保護する防護具ってないのかな。これについても関連として教えてほしいよ。まあ、そういうことも気になってくるわな。で、これについてはカノンの言う通り、兵士が腕とか足に防護具をつけるのは一般的じゃない。この理由を結論から言うたら、足とか腕の防護具を標準装備にしたら、かえって生存性が下がってしまう問題が起きるんや。え？どういうこと？普通に考えて防護具は生存性を高めるためにあるものでしょ？ああ、その通りや。せやけど、さっきも盾について解説した時も言うた通り、アサルトライフルの銃弾に耐えるだけの防護具ってのは、必ず重さが問題になってくる。いくら防護具が体に密着してるとはいえ、その重さによる機動力の低下は避けられやん。つまり機動力の低下によって、かえって生存性が下がるってこと？そういうことや。でもその理屈で言ったらさ、胴体部のベストも必要ないって話にはならないの？今までの話から言うたら、確かにそういう理屈にはなるけど、防弾ベストを含め、防護具の目的ってのは先にも話した通り生存性を高めるためにある。極端な話、腕とか足が負傷したとしても、とりあえず生きて帰ってこれれば OK って考えなわけや。そうなったら、人間が生命維持の観点で一番ダメージを受けたらまずいのはどこなんかって話になると、臓器とかがいっぱい詰まってる胴体部になるってことや。確かに臓器に銃弾が直撃したら大量出血も起こすし、そんな重傷を受けたら、普通の病院でも大変なのに、物資も限られてる野戦病院じゃ治療のやりようがないもんね。まあそういうことから、戦場にいる実際の兵士の機動性とか被弾した時に陥る状況、戦場の治療環境だとかを総合的に考えた結果、兵士の生存性を高めるためには、胴体部のみの防弾具が最も合理的やってことが分かったってことやな。どうして現代の戦争で盾が使われてなくて、その代わりとして、使われてる防護具がなぜ腕や足のものが一般的じゃないのかって理由についてもよく分かったよ。そういうわけで今回はここまでやで。もし分かりやすいなって思ってくれたら高評価、チャンネル登録よろしくやで。コメントも待ってます。それでは皆さん、最後までご視聴していただき、ありがとうございました。